昨日のクイズの答え。犬と猫が好きじゃないんだってこうね、言いたいときに。まあ、I don't like dogs and cats っていう人がほとんどかな日本人って。そういう人が多いと思う。だってちゃんと教わってないから。実際は否定文では and なんか使わないよ。俺、テニスも卓球も好きじゃないんだよね。I don't like tennis and table tennis なんて言わない。ピンポンでもいいけどね。そんなこと言わないです。おは使うんですよ。否定文の時は。なので、今回の問題はさらにその上を言ってます。じゃあ、ディスライクはどうなんだと。ディスライクって、これ、ライクの否定だよね、だって。じゃあ、オはみたいな。そういう問題です。アンネーブルもそうです。詳しくは日曜日に一緒にやりましょう。さて、今日の問題。